リンリンハローパラレールリンリンパラレルのヒントです。はい、今日は、こちらレオパード月光のルフ様の、脱皮でございます。いやー、何日かね、まあ、3日2日ぐらいかな、見てて脱皮を自分でしていなくてですね、今脱皮のお手伝いをしていたんですけれども、こんな感じでね、自分でちゃんと脱皮をせず、もうほぼここら辺はね、今脱皮で取れちゃって、あのこの動画回す前にねちょっと取れたんですけれども、はい、こんな感じで脱皮を手伝っております。で、私は脱皮の皮をねちょっと綺麗に取れたやつをこんな感じで取っといてまして、ここに入れてます。これさっき取れた脱皮の皮ね、っていう感じでね、前に取れた、これはロペ、うちのね、レオパード月光の、マックスノーの子ですね。マックスノーの子のやつですね。こんなのとか、あとは、顔のやつとかね、って感じです。で、この子も今、残ってる部分を、ちょっと、取ってあげようかな、というところです。こんな感じで、今お腹の部分だね、これね。お腹とお腹かな？うん、じゃあ背中とお腹だな。お腹とお腹は一緒や。はい。で、今尻尾がこんな感じで残ってるので、ここをね、ペリペリっと、やってあげます。本来脱皮はね、天敵にバレないように一人で、こっそりやって、この脱皮皮食べちゃうんですけれども、残ってるね、これ尻尾。後ろ足の周りは終わりかな。一応ね、さっき軽く温浴させて、脱皮皮が剥がれやすい状態にはしております。この胸のところが脱皮してるので、ここも剥がしていこうか。顔をうまく剥がしたいな。だから顔のここの部分でちょっと切って、そのまんま手だけください。顔の脱皮皮だけ、顔は顔で。ああ。嫌がるよね。すごい嫌がるわけじゃないんだけど、こうやって走り出したりはするよね。よいしょ。取れた。あれね、今なんかウィーンって言ってると思うんですけれども、これは暖房がファンヒーターをねつけております。よいしょ。あー、ごめんごめん。でも君今中途半端な状態なのよ、それ。多少はね、こうやって逃げようとするんですけど、ほんとね、この子多少です。ほんとに嫌がる子は、多分、噛みます。普通に。私が前見たやつだと、思いっきりバクって、嫌だーって噛みついてるのを見たことがあって、それはね、うちの、レオパにはないですね。ちなみにこの子はマックスのトレンパーアルビノっていうタイプの、子でございます。ちょっと手だけちゃんと取らせて。よし。よし、ちゃんと手が取れた。手袋みたいになるんです、こうやって。はい。手袋が取れました。あんまりちょっと切れくないかもしれないけど。気を取っておきます。脱皮皮記念なのでね、たまに出して、わー、脱皮皮こんなに取れたんだねーっていう感じで見てますね。あとは頭だけだね。頭綺麗に取れますかね。よいしょよいしょよいしょ。はい。
頭。お、頭きれいに取れましたね。あ、ちょっとここについて出ちゃう、逃げちゃうのはちょっと困るから。お、頭が結構きれいに、まあひっくり返ってはいるんだけど取れましたね。このルフさんの頭です。他はちょっと指の周り確認させてね。指の先端についている分はちょっと取らないとなんで。よいしょ、活発に動いてますね。よしよし、指の先端のも取れた。ちょっと待って、ちょっと待って、他取れてない部分ない、確認したいけど。あ、でも取れてるな。よいしょ、 OK。 脱皮不全は脱皮不全はない。ちょっとお尻確認するよ。よし、脱皮不全はなさそうです。はい、ということでルフさん脱皮終わりでね。ロペもちょっと脱皮をしてる感じだったんですけど、脱皮ちゃんとしたかな。ちょっと連れてきます。は大丈夫ですね。脱皮終わってるね。うん、私が知らないうちに脱皮したね。はい、うちの、レオパード月光の夫妻でございます。夫婦ですね。こっちが旦那さんのロペ、男の子、マックスノーの子ですね。で、こちらが嫁さんになります、マックスノートレンパアルビノの、女の子になります。君は大丈夫だね。よし、二人ともね、ちゃんとブリブリに成長してます。栄養の蓄え的には多分こっちのルフの方が尻尾がブリッとなってますね。こっちはまだちょっと寸胴な感じですかね。でもどっちも大きいは大きいんですけれどもね。まあもうこれでアダルトサイズでしょう。これ以上大きくなることは多分ないと思います。はい、うちのレオパ2匹でございます。おとなしいですね。噛むこととかもないんで。はい、こんな感じでございます。脱皮側もね、こんな感じでいろいろ集まってきて、この脱皮革は実はサバンナモニターの脱皮革もちょこっと入ってたり、あと西武シシバナヘビのうちのサナちゃん、西武シシバナヘビ、まあそこにいるんですけれども、西武シシバナヘビのサナちゃんの分も入ってます。中の匂い嗅ぐとちょっと香ばしい匂いがしてます。そんな感じでございます。はい、ということで本日はね、こちらの、レオパード月光の、こちらルフのね脱皮のお手伝いをしていきました。こんな感じでね、結構うちはうちの子たちの脱皮手伝って、実際にこんな感じにやってあげたりしております。はい、というところでございます。もしよろしければ、こちらのチャンネル登録、高評価
そして Twitter、Instagram、TikTok やっておりますので、よかったらそちらの方もご覧になってみていただければと思います。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。ということで、リントでした。バイバイ。最後までご視聴ありがとうございます。チャンネル登録はこちらから、 Twitter のフォローは概要欄から、その他のおすすめ動画はこちらからよろしくお願いいたします。ということで、以上、リントでした。バイバーイ。